吉次郎は入れ替わってまな板に向かって、いつもの通りに裂こうとすると、そのうなぎは蛇のように彼の手へキリキリと絡みついて、脈の通わなくなるほどに強く締めたので、左の片手は痺れるばかりに痛んできた。うなぎはさらにその尾をそらして、彼の火腹を強く打ったので、これも息が止まるかと思うほどの痛みを感じた。